はじめまして、春日部紬です。今回はウォーノのランクマをやっていこうと思います。さて、今回プレイする師団は西ドイツの装甲師団5パンツァーです。この師団は母氏の一番のお気に入り師団なんですよね。まず特筆すべきなのは戦車がとっても強いところ。レオパルト2は戦車砲がすごく優秀で IFV なんかだとワンパンできるよ。まさにドイツの技術の結晶だね。黒板に書いた通り、確かに他の強い師団と比べて弱いところは確かにあるけど、それでも使ってて楽しい師団だよ。しかも今回はスペシャルな武器を使える人たちを呼んでみました。その名もハントフラムパトローネ。焼夷弾を発射できる携帯型の武器だよ。ソ連製の RPO なんかと比べて威力も射程も見劣りするけど、つよつよなウージーくんも携帯しているので大丈夫だと思うよ。じゃあ早速だけど、前置きはこのくらいにして実戦に行くよ。始まりました。マップはマウントリバー。大きな湖と右手に川が流れる良いマップです。ふふふ。この戦いでアシが天才戦場指揮官であることを証明するよ。だから紬大佐って呼んでくれてもいいよ。相手の師団はベルリンコマンドだね。1対1だと弱いって評されることも多いけど、お相手の方はとても上手いプレイヤーだから絶対に油断しちゃいけないよ。特にナイトホークはどんな戦車でも一撃で倒せるから、序盤は戦闘機を出撃させて迎撃に全力を注がないと、戦車が死んじゃったら負けに直結しちゃうからね。次に作戦計画についてお話ししていきますね。中央は偵察だけ置いて、両翼、特に左翼に力を注ぐよ。左上の目標、オスカーは可能なら取りたいけど、不可能ならすぐに交代して防衛を固めて、中央の攻撃に向かわせるよ。左翼に主力を振ったのは中央の側面を突くことができるからだね。右翼は行けるところまで行くよ。ね、シンプルな作戦でしょ。でも、敵の動きと配置はきちんと見極めないといけないよね。偵察ヘリを3つ配置したから、序盤の敵軍配置はこれで探るよ。これが実際の部隊配置。ルクスを多めに配置して敵の弱点を探るように動かすよ。左翼はレオパルト1を4両配置。突破に全力を注ぎます。右翼の森にはハントフラムパトローネを潜ませるよ。さて、試合が始まったね。この瞬間はとっても大事だから集中するよ。相手も偵察ヘリを出してきたね。中央にいくつか部隊が見えるけど、アーシは両翼に部隊を振ってるから、これはむしろチャンス。右翼の敵部隊は少なそうだから、手早く偵察歩兵を浸透させるよ。左翼の部隊も見えてきたね。アーシノルクスと相手のフォックスを戦わせたら、相手の方が分があるからちょっと不安だよ。中央の偵察歩兵は作戦通り待機。右翼にある4両ノルクスで敵の戦線を食い破る。一計。でも左翼の敵フォックスが想定より多いよ。30ミリ砲、どうか当たりませんように。敵が中央に歩兵を送っているのが確認できるね。迫撃砲のスモークも飛んできてるけど、中央はまだ攻撃しないから大丈夫。少し遅れちゃったけど、戦闘機も飛ばすよ。左からぐるっと迂回だね。狙いはもちろんナイトホーク。左翼はフォックスに押されつつあるけど、戦車で叩くよ。見よ、最高連度のレオパルト1を。左翼の敵部隊は撤退したね。このまま追うよ。そういえば、もうそろそろ戦闘機がナイトホークを発見しても良い頃合いなんだけど。エネミーエアコンタクト。まずい。一足遅かったか。ローランドが一発撃ってくれたんだけど、本当に見えないね。急いでゲイゲ。ナイトホークに逃げられちゃったよ。またチャンスがあるはず。陸の戦いでは優勢だし、なんとかなる。さっきのナイトホークの爆撃で戦車1両失っちゃったけど、 CV 戦車じゃなかっただけまだ良かったよね。引き続き左翼への攻撃を続けてるよ。ここさえ抜ければ。
これも見なかったことにしてください。戦闘機があるから防空は大丈夫なはず。戦闘機を積極的に動かして制空権を維持するよ。決して焦ってるわけじゃないからね。あ、エネミーやコンタクト、なんとしても落とさなくちゃ。うおー、いけ。ミサイルは切れちゃったけど機銃で撃墜するんだ。頑張れ。よーし、敵機撃墜。右翼ではハントフラムパトローネが頑張ってくれているけど、連度の高い SEK に圧倒されちゃってるね。左翼への圧迫を強めるよ。防備が薄そうな今がチャンス。左翼のオスカー拠点に CV をねじ込むよ。あ、CV がやられちゃった。さすがに厳しいね。戦闘機体は敵陣に突っ込ませてナイトフォークを探るよ。できれば爆撃する前に見つけたいね。左翼の攻撃部隊は撤退させるよ。相手が戦車まで出してきているから早く防備を固めないとヤバそう。敵ハリアーが迎撃に出てきたよ。さっき敵リス付近でヘリを倒しちゃったからそれで察知されたかな。戦闘機が1機落ちちゃったけどもう後戻りできないからハリアーと戦うよ。こちらも1機はなんとか撃墜したけどハリアーの方が安いからポイント的には負けちゃったね。右翼の攻勢も打開したから一旦戦線を立て直すよ。計画通り中央に攻撃を仕掛けています。相手の歩兵が至るところにいて厄介だな。迫撃砲弾も降ってきたよ。命中精度は低いからそこまで脅威じゃないけど的確な位置に砲撃されてるからまずいね。中央の湖に面している森に歩兵を浸透させるよ。敵が増援を送りづらくするためにね。右翼はマルダーと歩兵の増援、戦車と ATGM の増援も到着したから積極的に攻勢を仕掛けるよ。トーネードを出撃させて敵戦車の撃破を狙うよ。右翼の戦線を支えているのはあの戦車だからね。ちょうどナイトホークも見つかったね。撃墜。これで敵のナイトホークも全部やっつけたよ。中央は敵がスモークで車線を切りつつ巧みに増援を送ってきているから攻撃部隊は左翼に回したよ。左翼は敵戦車と歩兵が迫ってきているからね。中央の敵部隊と協撃されたら戦線が崩壊してもおかしくない。右翼にはレオパルト2を送り込んだけどナイトホークは倒せたから安心して前に出せるね。ただ視界が本当に足りてない感じがするね。森に入った ATGM は車両でも見えないから対応にかなり苦労するよ。でも大丈夫。この天才戦術家でありシュバーベン生まれギャル系秀才最強指揮官の紬大佐なら必ず勝利に導けるから。左翼はかなり厳しい戦いを強いられているよ。チーフ店が2両もいるからなんとか防衛しないと。火力を集中させてまずは高台にいるベルリンライフルズを追い払うよ。右翼も奥の拠点は占領できたから前線にいる歩兵を援護しないと。歩兵を一時的にサイロに移動させて様子を見るよ。この地形は歩兵に有利だからね。おう、右翼のあの敵系歩兵はいい位置に陣取っているね。ついに無反動砲持ちを投入してきたか。こちらも機構戦力を集中投入。歩兵隊の側面をカバーするよ。猛将つむぎちゃんモード。敵戦車だ。このパンツァーファーストを食らえって言いたいところなんだけど実は正面からだと力不足なんだよね。チーフ店がカチカチなのが悪いと思うな。右翼、相手がスモークを焚いてきたね。ただのスモークじゃない気がするな。歩兵を突っ込ませてくるかな。右翼は敵の攻勢が激しかったから受け流すように交代させたよ。相手の方はスモークの使い方がうまいなぁとつくづく感じるよ。戦車の長射程が活かせないし歩兵が戦車に向かって肉薄してくるからね。右翼の自軍部隊は防衛に有利な地点まで後退させて増援は左翼に向かわせたよ。相手は右翼にかなりの戦力を投じているから中央の防衛はどうしても手薄になるだろうからね。時間を稼いでいる間に航空攻撃と砲撃で相手に消耗を強いたよ。ベルリンコマンドは空からの攻撃に弱いんだ。試合も
ついに終盤へと近づいてきたね。アーシも準備を急ぐよ。凄まじい量のスモークが降ってきたよ。でも相手の迫撃砲は撃つたびに位置を変えるだろうから直接攻撃することは難しいね。右翼輸送されていく歩兵も確認できたよ。歩兵の対処に効果的な対空砲も置いて肉薄する敵歩兵に対抗しないとね。相手も十分承知だと思うけど右翼を抑えている間に中央を確保してしまうよ。こういう局面でロケットが撃てるヘリが欲しいなって思っちゃうね。でもそんなこと言ってもしょうがない。航空戦力を集中させるよ。目標はあのチーフ店。なんとかやっつけて側面を確保しよう。ここまで来ると操作が間に合わなくなってくるよね。一つ一つ冷静に対処していくよ。チーフ店に AT ミサイル発射外したけど撤退させたからよし。クラスターも炸裂したね。もう一度 AT ミサイルを撃つよ。画面には映ってないけど倒せたみたいだね。凄まじい量の対空ミサイルだ。ベルリンコマンドは優秀なミストラルミサイルもあるから真上を飛ぶと当たっちゃうね。右翼は CV こそ入ってきそうだけどなんとか防衛できているよ。スモークで見えないから勘に頼るしかないのがしんどいね。中央にエイブラムス、ベルリンコマンドで出せる一番良い戦車だよ。ただ相手の方も数を優先しているのか連度はつけずに運用しているね。いけー、当たれー。エイブラムス撃破。このまま突っ込むよ。リスクの高い選択にはなっちゃうけどアーシの戦場の勘ってやつが勝機を見出してる。中央から突入したアーシの部隊が敵の側面を突いたよ。迫撃砲も撃破。すかさず AT 機を投入してエイブラムスも狙うよ。右翼の敵歩兵も撃退しつつあるね。ここからはスピードの勝負だ。一刻も早く敵歩兵を掃討してCV を入れないと。よし、エイブラムス撃破。こちらの戦車もかなり傷ついちゃったけど敵をこちらに引きつけることができたと思うから十分役目は果たせたね。左翼は突破されちゃったね。拠点にだけは CV を入れられないように守ってるけど行ってるそばから戦車が爆散してちょっと焦っちゃってるよ。占領ポイントもギリだし消耗も激しいから一つ一つの操作が勝敗に響いてくるね。中央は負けなしのヘリを使って戦車の突撃を阻止するよ。絶対に負けられないね。遮蔽に隠しながら CV をねじ込むことができたね。ポイント的にもこれは大きいはず。相手が GG って言ってくれたね。本当に GG でした。対戦してくれてありがとう。やった、勝てたよ。でも本当に僅差の戦いでアーシも苦しい場面が結構あったよ。でも楽しかった。本当に。ここまで見てくれたみんなもありがとね。よかったらみんなもウォーノのランクマやってみてね。